ポテト L をください。お店でお召し上がりですか？テイクアウトで冷めないうちに、うちに帰るぞ。今日は近道してトンネルを通ろう。暗いな。お前、誰だ？わしゃー。ターボババアじゃ。だんだな。お前の持っている、一物よこせや。マックのポテトね。やっちまいな。うわー。あ、ポテトが。ポテト返せや。冷めちゃった。どないするんじゃ。冷めたマックのポテトは、やはり美味しくない。そんな時は、チキンラーメンに。チキンラーメン。チキンの玉乗せて、卵ね。お湯をかけて、冷めたマックのポテトをぶっこんで、蓋をして3分ね。これで完成。いただきまーす。これは、うまい。背徳の食べ方。良い子は真似をしないでね。チャンネル登録もよろしくね。